さえ詰めばどんな裁判にも必ず勝つ。必ず。必ずだ。あの男の手にかかればたとえ殺人犯だろうと無罪になる。名前は？小帝健介。小帝健介。ご飯粒がついているのと顔を近づけ、どさくさに紛れて君唇バッター、なんて妄想、全部妄想、私妄想風情しなる。何が全部妄想ですか。現実にはこれ以上のことを散々していたというのに。この妄想腐女子ガールの CD を一人で10枚以上買った人もたくさんいるんですよ。あなたに騙されているとも知らずに。ルンルンは騙していたつもりはないんです。騙したんですよ。彼らはあなたを信じていたんだ。彼氏いない歴22年、男性と手さえ繋いだことのない非リア充アイドル南風ルンルンを。ところが全て真っ赤な嘘だったと元彼氏によって暴露されました。原告団のショックはいかばかりだったことでしょう。あなたが一年中ジャージを着ている元ヤンと盗んだバイクで走りながら国道沿いのホテルバッキンガムに通い詰めていた女性だと知っていたら誰もファンにはなっていなかったんです。殺人事件だろ。虚偽の情報によって不正に商品を販売したことは明らかです。 CD、写真集、コンサートチケットその他、原告団一同がこれまであなたに騙し取られた総額および精神的苦痛に対する慰謝料合わせて5800万円を支払うのは当然であります。ルンルンはメロンと愛を届けていたつもりです。涙が出ていないようで、それ目薬お貸ししましょうか。そうやって安っぽい演技をしていればいい年こいてアイドルに入れ上げているキモタどもなんて簡単に騙せると思ってるんでしょ。バカにするのもいい加減にしたまえ。先生もその辺にしましょう。良すぎますよ。つい怒りのあまり取り乱しました。裁判長、優秀なるパートナー弁護士に質問を代わってもらいます。わかりました。では私の方。君じゃない、君じゃない、優秀なるパートナーと言ったんだ。さあ、はいはい。では